うーん。陽介、乗ってみるか。おい待てよ、陽介。聞いてねえのかよ。なんでじゃねえよ。出てけ。ただいま。おかえり。いらっしゃい。なお。はじめまして。はじめまして。さあ、お父さんいつものところよ。乗ってみる？いい車だな。ありがとう。あなたと車、どんな物語がありますか？